急会合を開き、必要に応じて適切に対応する考えを示しました。職員の半数でテレワークの実施を目指すということです。大会期間中には公定時間が週1回以上テレワークを実施する、そのことを目指していきたいと思います。